皆さんこんにちは。今日なんですけど、アクアリウム初心者に向けた初心者向け熱帯魚を紹介していこうと思います。初心者向けっていう言葉は、まあ、よく耳にすると思うんですけど、まあ、初心者の方って、まあ、それが本当に初心者向けかどうかすらわからないじゃないですか。まあ、私も実際アクアリウム始めた時に初心者向けの熱帯魚っていう風に検索して、まあ、いろいろ調べて買ったんですけど、まあ、本当かよっていうこと、まあ、多いんですよね。でもまあ今日は、まあ、安心してください。今日紹介する熱帯魚はアクアリウムを始めてまだ1年半の初心者の私が1年以上無事育てることのできた熱帯魚を紹介していこうと思います。まあ、初心者が実際育てることのできた熱帯魚っていうのはもうこれは初心者向けでしょということで紹介の方に移ります。それじゃあ1匹目、カージナルテトラ、ザ熱帯魚と言えるんじゃないでしょうか。熱帯魚を詳しくない人や興味ない人も見たことある人多いと思います。青いラインが特徴的で温和な性格です。10匹ほど水槽に入れてあげると群れになって泳ぐ群泳という習性が見られます。水質変化にも比較的強くて、私の水槽では病気も見られないですね。まさに初心者向けと言えると思います。2匹目、ラスボラヘテロモルファ。さっきのカージナルテトラに比べたら地味な色です。でもこの深い青にオレンジのアクセント、渋くてかっこよくないですかね。ショップで一目惚れして購入しちゃいました。まあ、特徴はだいたい先ほどのカージナルテトラと一緒で、丈夫で温和な性格です。チェリーバルブ、緑の多い水草水槽ではよく映えますね。繁殖期のオスは特に赤くなって、メスは少し黄色っぽい色をしています。この水槽にはちなみにオスしかいないです。購入の際に繁殖がなんか容易だと聞いて、まあ、いっぱい増えたらどうしようと思ってオスだけにしました。温和な性格なんですが、エビとか小さい貝とか食べちゃうことがあるらしいんで、そこだけ注意です。4匹目、ラミレジー。いろんな色が体に入っていてとっても綺麗な魚です。種類によって柄も違って、ドイツラミレジーとかオランダラミレジーとかいるんですけど、この子が何ラミレジーなのか、すいません、ちょっと忘れました。結構高価な個体で、まあ、1匹種類によっては1000円から5000円くらいします。つがいで飼うのがおすすめらしくて、もちろん交配させることも可能です。ここからは水槽の苔とか食べてくれる掃除屋さんの紹介です。5匹目、サイアミーズフライングフォックス。この子は黒ひげ苔っていう水槽の中でも厄介な苔がいるんですけど、まあ、それも食べてくれる非常に優秀な子です。ずっと苔をツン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 ついばんでますね。普通の熱帯魚の餌も食べるんで、まあ、結構大きくなりますね。まあ、この今映ってる子でだいたい8センチぐらいあるのかな。まあ、小さい水槽で飼われる方は、まあ、大きくなること見越して導入の方を決めてください。6匹目、オトシンクルス。この様子見てなんとなくわかると思うんですけど、ガラス面の苔を食べてくれます。まあ、柔らかい苔しかちょっと食べてくれなくて、先ほど紹介した黒ひげ苔とかいった硬い苔は食べてくれません。ちなみにうちの子は餌も食べてくれないんで、少し餓死には気を配る必要がありますね。まあ、体が痩せ細ってきたりしたら要注意かもしれないです。7匹目、コリドラス。この子は確かコリドラスジュリーだったと思います。まあ、飼ってから気づいたんですけど、わかりますかね、赤眼なんですよね。片目が生まれつきかちょっとわからないですけど、ないんですけど、それでも元気いっぱい泳いでくれています。この子は苔じゃなくて地面に落ちてる餌とか食べかすとかを拾い食いしてくれる子です。結構ファンが多いみたいで、コリドラスだけのコリドラス水槽とか圧巻です。ヤマトヌマエビ、エビ圧倒的な苔取り能力のエビです。まあ、アクアリウム始めて多分最初に苔問題にぶつかると思うんですけど、まあ、とりあえず苔で困ったらこいつを投入しておけばいいんじゃないですかね。まあ、1点注意点があって、まだ根っこの根付いていない水草とかを抜いちゃうことがあります。なので水草水槽ではそこだけ注意が必要です。
ちなみに汽水と呼ばれる海水と淡水の交わる環境じゃないと繁殖しないらしいんで、勝手に増えたりすることはありません。南沼エビ、まあ、大和との違いだけ説明すると、小さい、能力は10分の1、勝手にどんどん増えます。いかがだったでしょうか。まあ、現在ほぼトラブルなく元気に育ってる子たちです。まあ、アクアリウム始めてみると、まあ、魅力ある熱帯魚たくさんいるんで、いろんな熱帯魚を飼ってみたくなると思うんですよ。まあ、それでも種類によって特徴はもちろん適した環境も違うんで、まあ、好き勝手入れることはできないんですよね。いろいろ調べてから綺麗な水槽を目指したいですね。今日紹介した子たちはちなみに一緒の水槽で暮らしているんで、そのあたりの問題は特にないと思います。まあ、これからアクアリウム始めてみようかなって方の参考になれば幸いです。それではご視聴ありがとうございました。また次の動画で会いましょうね。バイバイ。